皆さんこんにちは。今日はちょっとご紹介したものがあるんですが、今日はですね、焚き火台なんですけども、僕はねいつもソロキャンプする時があるんですけども、今までいろんなね、焚き火台使ったりとかしたんですけども、やはりその中でやっぱり自分の作ったものを使いたいなっていうか、自分で作ってみたいなとやっぱそういう心がありまして、実際的にですね、自分が設計をして、自分では機械加工ができないので、加工屋さんに、作ってもらいました。でこれからそれを紹介したいと思いますが、一応こういう形ですね。ものはちょっと何回か結構ね手直ししたりとかですねしてやっとここ出来上がったものなんですけども、実際これをですね、ご紹介したいと思います。実にですね、こちらが実際に、こういうバラバラにしたものなんですけども、これから組み立てていきたいと思います。こちらは網ですね。でこちらが受けのトレーになります。このトレーと網はちょっとね、市販の売っているものを使いました。ここまでちょっと大変なので、あとはですね、こちらですね、こういう形で、材質はこれステンレスになります。ステンレスですけど、2種類ぐらい材質がありまして、ステンレスだと304っていう304系っていう形のステンレスと430系のステンレスがありまして、熱効率を考えたりとか価格の面とかですいうと、430っていう形の一般に、厨房なんかで使っているような、材質です。厚さは1ミリになります。とりあえず組み立てていきたいと思います。これで完成です。これでこちらのような形、ですね。こういう形なんです。で、こちらが受けの、ものです。これ水受けなんですよね。一般的に売ってるやつをね。それをちょっと利用しました。で、こちらで完成です。で、こちらが網になりますので、網を乗せて、ここで、物を焼いてもよし、ですね。焚き火台使ってもいいと思います。で、あとですね、こういう形のものが売っているのでですね、こういう形を乗せて、これだとこれはこのまますぐに火がついて、炭っていう形でなりますので、これで物が焼けるっていう形ですね。あとは木とかこういうのを入れてですね、焚き火台に使ってもいいと思います。で、こちらもこのまんまの格好で実際こういう形、串に焼いたものが焼ける状態ですよね。で、焼き鳥なんかもするのにもこういう形で、だから家庭で焼き鳥で作ることも多分できると思います。後でこれで試してみたいと思いますけども、串焼きですね。これ乗っけて、これ乗っけてもよし。で、ここでステーキを焼いてもいいっていう形になると思いますんで、
こちらから次に後で、実際にこれを使って、やってみたいと思います。で、こちらが実際に、使った後のものなんですけども、これはね、100均で買ったんで、ちょっと、若干変形しちゃってました。で、あとはですね、これ分解して水洗いして、金たわしで軽くこすっただけのものなんで、焦げ付きとかそういうのは、軽く、取れました。で、ステンレスなので、錆にも強いので、これでもう一生使えるんじゃないかなと思ってます。で、色はね、どうしても火が通るので、軽く変色はしますが、歪みとかですね、使ってる時に若干ね、歪みっていうの出るかなと思ったんですけど、冷えればまた元のにまっすぐ、なってますので、そんなに、気にするほどの、形じゃありません。で、こういう形で、中の方も、焦げ付きっていうのはあんまり、なくて、金だわしで簡単にやればすぐ、落ちちゃいます。なので、結構いいかなと。で、結構この穴が開いてるんで、範囲がいっぱい、こちらの方に落ちますし、火の通りもいいと思います。こんな形で、できました。なかなか自分なりにはよくできたんじゃないかなというような形で思います。あとはもう分解して、収めるだけですね。こんなような形です。で、実際に外にやってきましたので、これからやっていきたいと思います。まずは組み立てからやっていきたいと思います。これで完成です。準備してましたので、じゃあ早速火をつけていきたいと思います。近くにね、松ぼっくりとかあったんで、結構それを使うと結構早く燃えやすくなるんで、こんなようなのは結構着火剤にはいいですよね。結構これ持ってるとすごく便利です。
あとですね、こんなようなの感じがあるので、こういうので、炭を作ってまた後で、物を焼いていきたいと思います。続いてもうちょっとよく、形になってきましたんで、ちょうどね、いい、なんですかね、焼き具合の炭ができましたんで、これからちょっとね焼いてみたいと思います。油が塗ればよかったのかしら。先に野菜かなんか少しやってみましょう。油のレアがですね、油持ってこなかったから、まあいっか。初めての試みなんで、まあ一応なくてもできるんですけど、ただひっくり返っちゃうんでね、網があった方がいいのかなという。うまくひっくり返せればいいんですけど、ロコロコになっちゃうんで、まあとりあえずこんな形でやっていきたいと思います。あまりね炎が上がっちゃうとねむこむちゃうんで、これでじっくり焼けると思います。十分ですね。いい感じで焼けてきました。ちょっとタレをつけて。よいしょ。じゃあ実際にいただきます。うまい、これバッチリだな。どんどんやっちゃおう。おいしい。焼き鳥もほら焼きすぎていい感じ。串もいっちゃおう。
分で醤油とみりんとお酒と、あとだし醤油なんかも使って持ってきたんですけど、全然美味しい。あとはですね、これでステーキ焼くときとかそういうのにも使えると思います。これ市販ので十分対応してますので。こういう形ですね。これで家庭でも多分できると思います。コンロの上にちょっと板引いてっていう形で、あと炭、煙が出ない炭っていうのよく売ってますんで、それでこうやれば家庭でも焼き鳥ができるんじゃないかと思います。どうでしょうか、こんな感じで、自分で作ってみた、焚き火台で焼き鳥焼いてみました。実際ね、結構なんだかんだ結構工夫はしたんですけども、これで十分かなと思います。最後まで見ていただいてありがとうございました。もしね、良ければ評価ボタンよろしくお願いいたします。それからもしこれを、使ってみたいなっていう方がありましたら、コメント欄に連絡いただければ作ることが簡単にできますので、お時間いただければ、導入は簡単なので、コメントの方をよろしくお願いいたします。